はいどうも、藤原さんです。本日は2018年の10月28日、JR 四国多度津工場の一般公開があるというので、多度津までやってきました。駅から工場までシャトル列車が走っているのですが、藤原さんはあえて工場まで歩いていこうと思います。尾行を追ず、なぜなら、皆様にちょっと紹介したいものがあるからです。決して、シャトル列車台をケチったわけではないですよー。さて、その今から見に行く物件の意義を知ってもらうためにちょっと歴史の話をば。予算線、土産線の元となる線路を敷設したのは讃岐鉄道という私鉄会社でした。その讃岐鉄道が明治22年高松、琴平間を開通させた時、今から向かおうとしている多度津工場の位置に多度津駅があったのです。しかし、この多度津駅、という、一度スイッチバックをしてから、駅に入線するという、面倒くさ爆発な駅だったのです。で、なんでこうなったかというと、明治時代も中頃に差し掛かると、国内の交通網が整備された結果、みんながそれなりに旅行に行けるようになり、江戸時代からの観光地であったコンピラさんに、今まで以上に人が、押し寄せることとなりました。そのコンピラさんを目指す人たちは、大阪、尾道、下関から、多度津港へやってきていました。その多度津港へやってきた人たちを、取り込むために、わざわざこんな面倒くさい線形にしたのです。そんな地道に乗客の、獲得に勤しんでいた讃岐鉄道なのですが、明治37年には、山陽鉄道に買収され、その山陽鉄道も2年後の、明治39年に、国に買収されまして、路線を観音寺方向へ、延伸するときに、こんな偏僻な場所に駅があったら、延伸できないじゃん。という次第で、多度津駅を現在の場所に、移設し、元の多度津駅は車両整備工場と、浜多度津という貨物駅として、利用することとなりました。とまあ、そんなことの経緯で駅は移設されたのですが、駅が移設されても、多度津港にコンピラ詣での、観光客は来るわけでして、駅、移設後、多度津港にやってきたコンピラさん詣での人たちのために、多度津の人々があることをやったのですが、そのあることが今も残っているのですよ。そのあることを見るために、歩いて多度津工場に行こうとしたわけなんですね。で、問題のあることというのが、あれだ。汽車場、道路。汽車場、って何よ？と思われるかもしれませんが、多分、汽車の場所、汽車のいる場所、汽車場、で、駅を示す言葉のようなのです。つまり、この道路で、多度津港にやってきたコンピラ詣の人たちに、新しい駅の位置を教えていたのですね。この道路が建てられたのは、大正10年で、多度津駅が今の位置に移動して、8年後に建てられたもののようです。とまあ、長々と話してきた多度津駅の、歴史を物語るものなので、ぜひともに立ち寄っていただきたい一品です。さて、ではいよいよ、多度津工場に、向かいますか。てよ。ちょっと待ってよ。青空が見える。しか、見晴らしが良すぎる。あれ、事務所棟がなくなっとるやないかい。うん、なんだねー。空が綺麗だねー。9時半になり、入場開始。さて、最初に目指すのは、この掲示板。去年まではここに、受傷事故の速報が貼られていたのですが、
今年は、汽車ポッポ祭りのポスターが貼られていました。いやー、これを見るのを楽しみに来てたのに。去年、ツイッターで、この掲示板に貼られていた事故内容を、写したのがまずかったかなー。前方に見える人だかりは、部品販売の人だかりです。藤原さんは、そういうのには興味がないので、軽くパスします。右手に見えるのは、準鉄道記念物の C58、333号機。藤原さんのお目当ては、この奥にあります。準鉄道記念物、ロ481号客車、明治39年製の2等客車です。2等というのは、今でいうところのグリーン車に相当する車両なのですが、明治時代の超アッパーな人たちが乗る客車ですからね。当然中もすごいことになってるのですが、おお、今年は空いてる、去年は閉まってたのに。中は2部屋に分割されており、部屋を開ける壁部分にはトイレと手洗い場があります。で、このトイレ、中は空っぽなんですよね。明治33年から一般車両にもトイレをつけようという通達が出て、新造される客車にはトイレがつくようになったのですが、初期の鉄道車両についたトイレがどんなものかを見るいい機会だなぁと思っていただけに残念です。まあ仕方がない、復元品だし。でもまあ見てくださいよ、この車内を。見た目だけでふわふわしてて、座り心地の良さそうな模型をしていますよ。だいたい同時期に使われていた客車の3等なんてこーんな感じですからね。比べるのもおこがましいぐらいの差があります。多分これを一両貸し切って旅行に行こうというのですから、明治の金持ちってパネーよなぁと思わずにはいられません。さて、それでは